森の中にあるサウナに来てます。寒っ。これをね、ロウリュをね、one more. Woo! こんなって休む場所があるのおもろいよな、マジで。ジャングルロードすごいとこ来たね。すっごっ、眺めやっば。年末年始大忙しで頑張ってたので、もう体と心を癒しにわざわざ名護の泣き陣まで、泣き陣かわからん、とりあえず森の中にあるサウナまで来ました。めっちゃ気持ちいいな。たまにはこういう自然を味わうのを皆さんやってみたらいかがでしょうか。概要欄にインスタグラム貼っとくので、亜熱帯サウナのチェックしてみてください。ここ電話でしか予約できないので、もし行きたい方電話予約してみてください。マジでいいよ。雨の中、この森の中でポタポタ雨の音聞きながら、鳥がチュンチュン鳴いてるの聞きながらサウナ入って、その後水風呂で全身ひんやりさせて、このマイナスイオンギャンギャンの中でもう目つぶってリラックスするこの時間、最高。見てこれ、この森。
やばい。気持ちいい。整うわ。ひげ伸びてきたから。やばい。もうカバー。やば。すごい。ダウンして。やば。すごい。これが本当の冷や汗感度や。いいね。